暗いと不平を言うよりも進んで明かりをつけましょう。ある教育講演会で話をした時のことでした。教師の心に生徒への愛と信頼があるかないかによって生徒は変わるということを、ある高等学校の事例を引いてお話をいたしました。長野県のある高等学校は全国から問題のある生徒が集まって立派に学業を終えて卒業することで知られておりました。その秘訣の一つとして私が感銘を受けたのは、そこでは教師たちが生徒たちをしかで評価しないでならで評価するということでした。あの生徒は足し算しかできないと言わないで、あの生徒は足し算ならできるよという評価をする。それは教師の心に生徒のできないことを強調するのではなくて、生徒のできることを強調する信頼と愛があったからです。言葉の問題だけではなくて、教師の心が180度違ったのだと思います。そのお話をしてて、少し私も悪乗りをしたんだと思いますが、あの子はいたずらしかしないでなくて、あの子はいたずらならよくできるというようなことも言ったと思います。で、私がこのしかとならの話をとても感銘を受けて読みましたのは、私自身が修道院に入る前7年ほど仕事をしておりまして、また修道院に入ってからも非常に大きな修道院に配属されてた期間が長くて、料理が不得意でございました。小さな修道院に配属されて、一人一人が料理当番を受け持たなければいけないときに、私は困りまして、できることといえば目玉焼きを作ること。一人のシスターが、シスター渡辺は目玉焼きしかお作りになれないとおっしゃったのに傷つきました。ところが他のシスターで、シスター渡辺は目玉焼きならできるわよねって言ってくださって、とても救われた思いを自分がしたものですから、この高等学校の事例がそれだけ心に響いたんだと思います。この教育講演会が終わりまして、数日経った時に私は一通のお手紙をいただきました。それは一人の母親がお書きになったもので、私はシスターの講演会に出てました。シスターのお話をそうだそうだと相槌を打ちながら聞いていたんですけれども、シスターがしかとならのお話をなさって、最後にいたずらならできるというようなことでそのお話を締めくくっていらした時、その時からもうお話は自分の耳に入らなくなりました。なぜなら、私には重度の障害を持った子供がいて、その子供はいたずらすらできない、いたずらさえできない子供なんです。そういうお手紙をいただいて、私はある意味でびっくりしました。思いがけないお手紙だったんです。そして同時に、その方が住所と名前を
書いてくださってたので、お詫びのお手紙を出しましたし、私たちは本当に知らないうちに自分の言葉で傷つけていることがあるのだということをしっかりと心に刻みました。言葉は確かに人間にのみ与えられた貴重なコミュニケーションの手段だと思います。黙っていてはわからない、話せばわかるということを私たちはよく申しますけれども、話したがゆえに誤解を生んだ、黙っていればよかったのにと思うことも多々私どもは感じております。同じ言葉を使っても誤解が生じるということを私は経験いたしました。ある時講義の中で一人の若いお医者様のお話を出しまして、その方が自分は病気を見る医者にはなりたくない、病人を見る医者になりたいとおっしゃったということに大変心を打たれた。近頃どちらかというと本当に短い診療の時間に相手の患者さんの顔さえあまり見ないで診断を下しになる方があるやに聞きますけれども、このお医者様は自分は病気を見る医者でなく病人を見る医者でいたいとおっしゃったんです。でその講義が終わりました後、一人の学生が私のところへ参りまして、私の父は医者ですけれども先ほどシスターがおっしゃったことと真反対のことを言います。自分は病気を見る医者で病人を見る医者ではない。私は困りましてその学生と話をいたしました。そして分かったのは、結局その学生のお父様は病人を見ていると、あ、この人はもう随分お年を召した方だ、それに比べるとこちらの人はまだ働き盛りで家族も何人かいる、何とかして治してやらなければという気持ちを持たないでもない、またはこの人はお金が十分にあるからあの治療をしてもあの薬を出してもいいだろう、それに比べてこちらの人には無理だと思う、そういう気持ちが起こらないでもない、だから私はできるだけ病人を見ないで病気を見ることに徹したいと思うのだというのがその学生のお父様の気持ちでした。言葉は病気病人同じです。しかも反対に使われております。しかしながらこの2人のお医者様の心の底にあったのは温かい心遣いと人間愛だった、共通したものがあったということに気づきました。それでは長く話したら、そして洗いざらいぶちまけたらそれで相手が分かってくれるか、自分も相手を理解できるかというと決してそうでないと思います。確かに時間をかけてゆっくりと話すこと、隠し立てをしないで話すということはとても大事なことだと思いますけれども、私たちは別人格でございますから相手を 100% 理解することは不可能です。これは芝浦実とおっしゃる一人の歌人が折々の歌という本に載せていらっしゃる歌でございますけれども、今日しみじみ妻と語り手一致する、夫婦はついに他人ということ、別人格である二人が
しみじみと話し合った。そしてその結果としてお互いは決して 100% 理解し尽くすことはできない、他人であるという結論で一致した。しかもその2人がこれからも手を携えて結婚し続けていく、結婚の生活を続けていくということで、私は本当にこの2人の成熟した愛、大人の姿というものに感銘を受けました。エイリヒ・フロムの言葉だったと思います。一人でいられるということは愛する能力を持つことへの条件であるという言葉がございます。私たちも言葉がどれほど重要なコミュニケーションの手段であるかということに気づくと同時に、その言葉が醸し出す誤解というものにも心を留めなければいけないと思います。口から言葉が出る前は私たちは言葉の主人です。でも一旦口から言葉が出た後、私たちは言葉の奴隷となるということを忘れないで、丁寧に話すこと、相手を傷つけないように言葉を選ぶこと、そしてどれほど信頼し合っていても人間は弱いですから 100% 理解し尽くすことは不可能だ。そしてそこに相手への尊敬と愛と信頼が生まれる。お互いが許し許される謙虚さを持って生きていきたいと思います。兄弟愛を持って互いに愛し、尊敬を持って互いに相手を優れたものと思いなさい。ローマの信徒への手紙12章10節。